寝る前怪談。今夜もまた誰かの記憶が語り始める。この話は俺が大学2年の夏、母方の実家がある中国山地の小さな集落で体験した忘れられない出来事だ。祖母の体調が思わしくないと聞き、一人で帰省することになった俺は、十数年ぶりにその村へ足を踏み入れた。空気は澄んでいたが、何かが張り詰めているような妙な静けさがあった。セミの声すら遠慮しているように感じた。祖母の家の裏には瀬戸道と呼ばれる山道がある。地元では昔から夜の瀬戸道は通ってはいけないと言い伝えられていた。理由を聞いても誰も語りたがらず、通ったらいけんけんねとだけ目をそらしているのだった。俺はそれをただの迷信だと思っていた。その夜、祖母が眠った後、俺は涼しい夜風に当たりたくて家を出た。スマホのライトもあるし、道も整っている。何より子供の頃に怖がっていた自分を少しだけ克服してみたかった。瀬戸道は細く、両脇には朽ちた竹林と背の高い木々が生い茂っていた。最初はただの暗い山道だった。虫の声と自分の足音。だが50メートルほど進んだところで異変が起きた。虫の声がピタリと止んだのだ。空気が急に重くなる。ぬめりを帯びたような重さが肌にまとわりついてきて息が詰まる。何かが近くにいる。その直感が全身に緊張を走らせた。その時だった。ザーザー、乾いた足音。俺のものじゃない。前方暗がりの奥、瀬戸道の曲がり角の向こうから誰かが近づいてくる音。ライトを向けても何も映らない。けれど足音は確実にこちらへ向かっていた。誰かいるのか。声を出そうとしたが、喉が凍ったように動かない。次第に足音に重みが混じり始めた。ザー、ズル、ザリ。それは何かを引きずるような肉の擦れる音。濡れた粘膜のような気配と腐った魚のような悪臭が鼻をついた。その時、背後から祖母の声が聞こえた気がした。とったら、いけんよ。とっさに俺は走り出した。振り返ることもできず、ただ無我夢中で山道をかけた。それ、ノートはすぐに背後から追いかけてくる。ずる、ずる、べちゃ、べちゃ。地面に張り付くような湿った音。草の上を這う何かがぬめりながら迫ってくる。気配がすぐそこにある。もう振り返ったら目が合ってしまうと確信していた。ふと道の端の木の陰に何かがいた。暗がりに浮かぶ人のような形。いいや、首が3つ、腕がない。張っている。目が無数にあった。すべての目が俺を見ていた。地面を這いながら体をねじり、皮膚のない肉の塊が形を変えていた。腕のようなものが伸び、すぐに崩れ、また別の部位へと変形する。それは何かを模倣しようとしているように見えた。だが不完全で破綻していて醜くて恐ろしく静かだった。その姿は村で昔から連れ去り様と呼ばれている存在だと後で知った。夜に瀬戸道を通る者を探し、姿形を真似ようとしながら体を取り替えるのだと。かつて村の子供が一人その道で消えたことがあるという。遺体は見つからなかったが、後日似た声を持った何かが民家の裏で笑っていたと語られている。俺は必死に逃げた。その瞬間、足元の地面が崩れ、
俺は瀬戸道の坂を転げ落ちた。気づいた時には村の標の道に出ていた。それ、ノートは消えていた。家に戻ると、祖母は目を覚ましていて、俺の顔を見るなり、と、だね、と、ぽつりとつぶやいた。俺が黙ってうなずくと、祖母は押し入れから塩と紙を持ってきて、俺の周りに撒いた。昔な、あの道には、帰らん者がおるんよ。通ったら、目をつけられる。でも音が途中で消えたなら、まだ間に合うかもしれん。それに気づかれんように逃げ切れたんかもしれん。じゃあ俺は助かったんと聞くと、祖母は首を横に振った。違う。あんたは、見られた。音が消えたのは、もう近くに来とるって意味なんよ。姿を見せる前に、もうおるってこと。ぞっとして、俺は振り返った。だが、そこには誰もいなかった。それ以来、夜になると、必ず夢に出てくる。あの瀬戸道。そして、あの目。地面を這い、音もなく忍び寄る。あの化け物の目が、俺を、探している。村の誰もが知っているのに、誰も口に出さない。あれが、次は、誰をさらうのか、あるいは、まだ、俺の背後に、いるのかもしれない。数日後、村の古老からこんな話を聞いた。昔、あの道には祠があったんじゃがの。村の子が一人、夜に遊びで通って、そのまま消えたんよ。遺体は見つからんかったが、夜な夜な声だけが返ってきた。家の裏からここにいるよ。って。だが姿はどこにもなかった。連れ去られた者は声だけ残していく。肉体は食われ、魂は模倣に使われる。次の誰かに紛れるためにな。その話を聞いた夜、俺は夢を見た。あの道をまた歩いている夢だった。背後からあの音。振り返ると、そこに俺がいた。顔も体も俺だが、どこかが歪んでいた。笑い方が違った。眼球が少し遅れて動いた。そいつがこう言った。変わってくれよ。目が覚めた時、部屋の隅に湿った足跡があった。床から誰かが這い上がってきたような泥の跡。それ以来、夜になると耳元で気配がする。ここにいるよ。俺が見たものはただの怪異ではなかった。それは今もこの村のどこかに潜んでいて、夜ごとに自分になれる誰かを探している。もしかすると次に語られるこの話はもう俺の口からではないのかもしれない。この話はある夜行バスで体験した本当にあったかもしれない話だ。僕がそのバスに乗ったのは大学の夏休みの帰省の時だった。実家までの交通費を浮かせたくて深夜発の格安バスを予約した。出発は新宿、到着は朝方の盛岡。片道8時間のロングランだ。その日は平日だったせいか、車内はガラガラだった。僕の乗ったバスには運転手と添乗員、それと乗客が6人ほど。乗車してすぐに前から4列目の窓側の席に腰を下ろし、スマホを触っていた。バスは時間通りに出発した。最初のうちは街の灯が車窓にちらついていたけど、1時間も経つと周囲は完全に闇に包まれた。外は参道、人気のない峠道だった。0時を回った頃だったと思う。僕は少しずつ眠気に襲われ、シートを倒して目を閉じた。ところが、ノック音がした。最初は空耳かと思った。でも、と、確かに2度、
窓の外から叩かれる音が響いた。背筋がゾクッとした。バスは高速で走行中だ。誰がどこから窓をはたける？それもあんなに静かに穏やかに。恐る恐る目を開け窓の外を見た。だがそこには闇しかなかった。街灯も建物もない。真っ暗な山中。さっきのノックオンは何だったんだろう。しばらくして眠気が勝ち、またうとうとと意識が薄れていった。まただ。今度はもっとはっきりと、そして強く。今度は確かに誰かがそこにいた。窓の外に顔があった。人間のようだったが、目が異様に黒くて大きく、口は裂けるように横に開いていた。肌は土色で表情は一切なかった。ただ無表情のまま僕の顔を見つめ、ミヤ、戸口だけが動いた。叫びそうになった瞬間、バスが急にトンネルに入った。窓の外は真っ暗になり、例のそれは視界から消えた。心臓がバクバクして汗が止まらなかった。僕はすぐにスマホを取り出し時計を見た。午前1時14分。それから数十分。眠るどころではなかった。ところが異変はそれだけでは終わらなかった。隣の席の女の子が急に小声でつぶやいた。また来てる。ええ。思わず声をかけると彼女は震えるように言った。毎回このバスに乗るたびあいつが来るの。誰かを探してる。それから彼女はぽつりとつぶやいた。でも今夜は誰かを連れて帰る気がする。その瞬間、車内の照明がふっと消えた。バスがゆっくりとスピードを落とし始めた。外はトンネルの途中だったはず。なのに窓の外にはあの顔が何体も何体もこっちを覗いていた。車内に悲鳴が上がった。運転手が何かを叫び、急ブレーキがかかった。次の瞬間、僕の意識はそこで途切れた。気がついたとき、僕は朝のバスターミナルにいた。車内の様子はいつもと同じ。例の女の子もいなかった。夢だったのかもしれない。でも、リュックのポケットに黒く濡れた手のひら大の土がしっかりと残されていた。あれは何だったんだろう。そして今も夜行バスに乗るたび、僕の耳にはあのノック音が聞こえてくる。コン。バスの振動に合わせてかすかに揺れるカーテン。その隙間から時折、何かが覗いているような錯覚に襲われる。意識は朦朧としていたが、身体は確かに恐怖を覚えていた。僕はシートに深く身を沈め、窓から目をそらした。なのに、背後から、コンと繰り返される音が止まない。まるでバスの窓を一つ一つ順番に叩いているかのようだった。誰かを探している。不意に、あの女の子の言葉がよみがえる。でも今夜は誰かを連れて帰る気がする。誰が、どこへ。そう考えた瞬間、バスの天井から、ギーというきしむような音が聞こえた。まるで何かが張っているような、乾いた爪で金属をひっかくような音。僕は震える手でスマホを取り出し、ライトをつけた。だが、その光はバスの薄暗い空間を照らすには弱すぎた。シートの向こう側、前方の影が、わずかに、動いている、ように見えた。それは、人の形をしていた。けれど、異常に長い手足、膝が逆に曲がったような輪郭、そして、動くたびに聞こえる骨がきしむような音。それは、車内を逆さまに這いながら
進んでいた。僕は声にならない悲鳴を上げ、シートにしがみついた。逃げ出したくても、身体は金縛りのように動かない。周囲の乗客は、誰も気づいていないようだった。いや、違う。皆、目を閉じ、顔を伏せ、見ないふりをしていたのだ。また来てる。また。あの女の子の声がすぐ後ろから聞こえた。恐る恐る振り返ると、彼女の顔はぐしゃぐしゃに泣き晴らしていた。だがその瞳はまっすぐに天井を見ていた。もうすぐ選ばれる。彼女がそう言った直後、バスがトンネルを抜け、外の光が差し込んだ。その瞬間、車内の空気が一変した。乗客たちは一斉に顔を上げ、何事もなかったかのように座り直していた。あの存在も、あの声も、全てが幻だったかのように。でも、僕の胸ポケットには、泥にまみれた手の形をした焼け焦げた紙幣がしっかりと握られていた。そこには黒い墨でこう書かれていた。次はあなたの番。それ以来僕は夜行バスに乗っていない。でもたまに夜遅く帰るとき、ふと耳にするどこからともなくホンホンとあの音がまるでバスを探して今もどこかをさまよっているように。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録であなたにも奇妙な夜が訪れます。